なんとかでしょ、テレレレレレレってとこさ、そこのコーダに入るのやっぱし2回目にしよう。リピートしてから、リピートして2回目の時入る。コンティディアのナンバー2です。ナンバー2。イントロ。タヤラヤ。ギターでメロディーやってみる。ピアノでいってギターがオブリガートした方が面白かったんだけど。いいよ。
ではオリジナル曲いきましょセレナーデ。う。ね、それもボサノバだけどね。松木のやろうか。さて、今度はメンバーのオリジナルを2曲お送りします。最初の曲は松木さんのオリジナルで譜面にもタイトルは書いてなかったんですが、じゃあ番組で放送するときに困るというスタッフに強引にタイトルを、付けさせられてしまいました。苦し紛れについたタイトルがナイトショット。これちょっとどういう意味なのか分かりませんが、続いてのりきさんのオリジナルで、これはとうとうタイトルがつきませんでした。この2曲にはベースが参加しておりますが、これはベーシスト松木恒秀が後からかぶせたものであります。
次の曲いきましょう。うん、いい曲ですねこれ。いい曲だよ。これ生ギターでやっていいんだろうな。
「